こんにちは、ソラリンです。今日は臓器移植についてお話ししていこうと思います。こちらが目次になります。ざっくり7つの項目に分けてお話ししていこうと思います。まずは簡単に自己紹介から始めさせていただきます。ソラリン太郎ことソラリンです。自己免疫性肝炎と原発性硬化性胆管炎という2つの難病で肝硬変になりました。26歳で余命宣告を受け、肝臓の移植手術を行いました。現在は SNS や YouTube で活動をしております。よろしくお願いいたします。まずは皆さん、臓器移植についてご存知でしょうか。重い病気や難病、事故などにより臓器の機能が低下した人に他の人の臓器を移植し機能を回復する医療です。第三者の善意による臓器の提供がなければ成り立たない医療です。ドナーとご家族の善意による命のリレーであり、臓器提供はドナー側の意思が尊重されます。では臓器移植は日本で行えるかご存知でしょうか。現在は国内でも臓器移植を行うことが可能になっています。移植できる臓器は肺、肝臓、腎臓、小腸、膵臓、心臓、そして眼球です。移植施設によっては対応していない臓器もありますので、日本臓器移植ネットワークのホームページをご覧いただければと思います。では生体移植と脳死移植の違いとは何なのでしょうか。移植の種類は大きく分けて2つあります。生体移植と死体移植です。生体移植はご家族から肺や肝臓、腎臓など臓器の一部分を提供していただく手術になります。生体移植ではもちろん心臓の移植を行うことはできません。生体移植で可能な臓器は肺、肝臓、腎臓、膵臓、小腸です。死体移植は亡くなった方の臓器をいただく手術となります。死体移植の中でも脳死移植と心肺停止移植の2種類があります。脳死の状態とは回復する可能性はなく、自力で呼吸することもできず、痛みなどの刺激に反応することもありません。脳全体の機能が失われた状態に至った人からご家族から同意をもらい臓器を移植する方法です。脳死移植ドナーから移植できる臓器は心臓、肺、肝臓、腎臓、膵臓、小腸、眼球で、1人のドナーから最大11人の命を救うことができます。心肺停止移植とは心肺停止により亡くなられた人から臓器を提供していただく移植手術になります。心肺停止移植で可能な臓器は腎臓、膵臓、眼球です。もしあなたが脳死や心臓が停止した時、臓器提供を行いますか。臓器移植についていろんな意見がありますよね。臓器提供についてもいろんな意見があってもいいんです。脳死や心肺停止にあった時臓器を提供する、心臓が停止した時のみ臓器を提供する、臓器の提供は一切したくない、親族を優先してであれば臓器を提供したい、臓器移植はそれぞれの皆さんの意思が尊重されます。健康保険証や運転免許証の裏面に臓器提供の意思表示をする欄があります。そこに意思表示をすることによりもしもの時に役立つことがあります。実際に臓器移植を受けるにはどうすればいいのでしょうか。まず重要なのは患者本人が移植を希望することです。レシピエントも様々な悩みがあったり、生体移植の場合は家族に対する申し訳ない気持ちなど様々な悩みや葛藤があります。まずは患者本人が臓器移植をしたいと希望することが第一前提となります。2つ目に重要なことは、医師が移植が必要だと判断することです。
さまざまな数値を見た上で医師が移植が必要だと判断した場合は移植を受けることができます。次に受診施設での移植希望に関する相談を行います。通院している病院が移植医療を行っていない病院である場合は紹介状を書いてもらい、移植医療を行っている病院で相談します。生体肝移植を行う場合は移植施設でドナー検査を進めていきます。脳死移植または心肺停止移植を行う場合は日本臓器移植ネットワーク通称 JOT に移植希望登録をする必要があります。詳しくは次のスライドでお話しいたします。生体移植を行うと決まった場合はドナーになってくれる方を見つけます。ドナーは6親等以内の血族と3等親以内の姻族とされています。ドナーがレシピエントに提供したいという意思表示をする必要が必ずあります。ドナー候補が決まればドナーの健康状態や血液の適合などの検査を行っていきます。ドナー検査に問題がなければいよいよ手術前の準備に入ります。移植を行う日程を病院と決め移植手術を行います。脳死移植、心肺停止移植に関してはまずあらかじめ日本臓器移植ネットワークに移植希望の登録をします。その後は移植の機会が来るまで待機することになります。手術の順番というのは医学的な条件などによって移植候補者が公平・公正に選定されます。移植ドナーが見つかった場合病院から連絡が入ります。その後すぐに入院し移植手術を行います。日本では脳死移植・心肺停止移植はどれくらい行われているのでしょうか。1年間で脳死移植・心肺停止移植を受けた人の割合はなんとたったの 4% です。移植を希望している人の総数は約1万6000人、それに対し1年間で臓器移植を受けられた人は約600人です。心臓移植の待機期間はなんと平均3年以上だそうです。では世界の臓器提供の数を見てみましょう。人口100万人あたりの臓器提供者数として世界の国々と比較すると日本は1以下です。アメリカでは年間約1万4000人が死後に臓器提供し3万5000件を超える臓器移植が行われています。日本の移植医療の問題としてドナー不足であったり、まだまだ情報不足であったり、移植医療設備の問題などが挙げられます。先ほどの表でもわかるように日本では移植医療を受けれないという人も少なくはないというのが現状です。10月は臓器移植普及推進月間ということを知っていましたか。普及活動の中でも特に大きなプロジェクトがグリーンライトアッププロジェクトというものです。全国各地の著名なランドマークや建物が移植医療のシンボルカラーである緑色にライトアップされます。全国各地の様々な場所でライトアップされていますので、もしライトアップを見かけたら移植医療のことを少しでも思い出していただけたら幸いです。では最後まとめになります。国内でも臓器移植はできるがまだまだ普及率は低い。移植医療はドナーの善意で成り立っている命のリレーである。健康保険証等の裏面に臓器提供の意思表示ができる。10月は臓器移植普及推進月間である。まずはこの4つを知っていただければと思います。そして移植医療で救える命があるということを知っていただければ大変嬉しいです。ここまでご視聴いただきありがとうございました。移植医療の情報について詳しいことは JOT のサイトに記載されておりますので、概要欄から飛んでいただければいいかなと思います。ではご視聴いただきありがとうございました。